どうもこんにちは、笠原です。今日は災害時に使えるこの浄水器をご紹介していきたいと思います。これ人用の浄水器なんですけれども、もちろんワンちゃんにも使うことができるので、大きな災害とかあった時に避難先の生活の中でワンちゃんの飲み水をしっかり確保するためにおすすめをしています。いざという時のために防災バッグなんか準備している方もいらっしゃると思うんですけど、これをね、ワンちゃん用の防災バッグに一つ入れておいていただけると、もし万が一飲み水が確保できないという時にこれを使ってワンちゃんの飲み水をしっかり確保ができるという浄水器になっています。川の水とか急な時は水たまりの水なんかも使えますので、これを汲んでフィルターで浄化するという、そういう商品になっています。やりながらちょっとご説明をしていきます。これがちょっとね、川の水だとイメージしていただいて、蓋を外すことができて、こっちがフィルターがついている方で、こっちが外側のボトルになってます。でまずこっちにお水を汲みます。ここにちょっとねマックス線っていうのがあって、線が書いてあるんですけど、これより上に行かないように注意してください。でこのボトルに、このフィルター付きの内側のボトルを、差し込んでいきます。これで完成ですね。だいたい10秒ぐらい、力いるんですけど、上からこう押し込んで浄水ができたっていう感じになります。でこの飲み口キャップがついてるので、もうこのまま普通にこうやって飲むことができます。でこの商品の一番のすごいところっていうのが、ウイルス、バクテリア、寄生虫を 99.999%ほぼ完全に除去ができるっていう優れたフィルターが入ってます。ウイルスではロタウイルス、ノロウイルス、 A 型肝炎ウイルス、バクテリアの方だと大腸菌、サルモネラ菌、コレラ菌、セキリ菌、あと寄生虫だとエキノコックス、ジアルジアなんかも除去することができます。このボトル自体はだいたい 700ml ぐらい容量が入ります。フィルターはだいたい350回ぐらい使うことができるんで、全部で250リットル浄化をする能力がありますんで、たくさんのお水を浄化することができます。このフィルター自体はもう使い終わってしまったら、もちろん交換することもできます。別売りのフィルター単品でも売ってますんで、その点はご安心ください。あとはこれ災害時だけじゃなくて、もちろん普段のアウトドアとかキャンプなんかでも使うことができます。もし、お水持ってったけど意外と足りなくて飲み水確保したいっていう時なんかは、近くにもし川があれば川の水汲んでこれで浄水をすることができますので、普段使いでももちろん使うことができます。この商品とはちょっと別なんですけど、防災用品として結構おすすめしているのが、このワンちゃん用の非常食でワンパンという商品。アレルギーを持っているワンちゃんでもなるべく低アレルギーの原材料で作っている商品になりますので、防災バッグの中に入れておいて、いざという時にワンちゃん用の非常食として用意しておくことができますので、これももし知らないという方はぜひ防災バッグに入れていただけるといいんじゃないかと思います。あとこちらのお皿なんですけど、これも結構当店で人気の商品で、こういうふうに使わないときは平べったく収納しやすくなってますんで、防災バッグにも入れやすいですし、まな板としても使うことができる素材でできてます。で使う時だけこういうふうにお皿の形にして、食器代わりにしたりとか、お水を飲ませる時の容器にしていただいてもいいんじゃないかと思います。3つのサイズ、セットになってますので、ワンちゃんのお水用とご飯用、あと飼い主さん用とかいろいろ使うことができますので、結構これもおすすめしてます。で、災害グッズのこのおすすめはちょっと以上になるんですけれども、本当にこういつ大きな災害が来るかわからないので、普段から防災バッグ準備されている方もいらっしゃると思いますし、全然まだ用意されてないという方ももちろんいらっしゃると思いますので、今日の動画参考にしていただけたらと思います。実際その避難所での生活になった時っていうのは、県とか市 その避難所での そのマニュアルっていうんですかね、そういったものにはワンちゃんとか猫ちゃんのための
そういうルールみたいなものというのはほとんど明記されていませんので、飼い主さん自身が避難所での生活っていうのをしっかりと事前にイメージをしていただいて、こういったものが必要とか準備をしていくことがすごく大事になってくると思います。でこのお水も実際じゃあお水って配られるんじゃないのとか、配給があるんじゃないのって思われる方もいらっしゃると思うんですけど、もちろんそのワンちゃんとか猫ちゃんが飲めるような、お水を配ってもらえれば、それを使うことに越したことはないですが、やっぱりワンちゃんとか猫ちゃんの分まで、お水はおそらくもらえないと思いますし、尿路結石があるような、ワンちゃんとか猫ちゃん、軟水とか硬水ってありますけど、その硬水のお水って、飲ませると尿路結石に良くないですから、そういったお水が配給されてしまう場合はやっぱりワンちゃんとか猫ちゃん専用にちゃんとした飲み水を確保するっていうのは飼い主さん自身がしっかりやらなければいけないことになりますので、そういった意味でも今日のこの非常用の浄水器ぜひ検討していただけたらと思います。では今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。